出雲大社とうとうやってきました。到着でございます。古代出雲の 国のですね、神様のですねおられます出雲大社ですね。もうでかいですね。とにかく何もかもでかいんだわね。じゃあここを歩いてきますね、参道をね。セミしぐれの中ですね、歩いていきます。そういえば私がずいぶん若い頃にですね、まだ22歳ぐらいでしたかね、大学卒業してすぐの頃にですね、友人たちとですね、友人たち5人と山陰を旅したことがあるんですよね。でここ出雲大社にもですね、実は立ち寄ったことがあるんですわ。その時も同じように、その当時はですね8ミリ映画なっていうものに凝ってまして、それで私も仲間たちとですね、8ミリ映画をまあ作ったりしてたんで、映画を作ってたりしてたんだけれども、まともな作品なんてとてもできませんでしたね。ただまあこういう形で旅先のですね風景をこう撮ったりですね、それで音楽をですね入れたりしましてですね、これ楽しんでたわけなんですけどね。まあ頃をですね、思い出しながらですね、再び2回目のですね、出雲大社、をですねの参道をですね歩いてます。当時はですねこんなに参道がですね長いなんていう感じではね多分なかったと思うんですよね。ずいぶん長くてアップダウンも結構ありましてですね、なかなかですよね、なかなかたどり、本殿にですね多分たどり着くのがこれ相当一苦労という感じですよね。まだまだですねこの、その橋がそこにあるんだけど、この橋のあたりで多分半分になってくれればいいんだけれどもね、そんな感じですよね。まだまだ、ここ飲みの宿根神社なんてのがありますね。相撲といいですね、大麻の毛屋と飲みの宿根の話ってのは有名で、飲みの宿根の方がですね、いわゆる勝利者なんですよね。確かそうでしたね。はい、こっちの庭も広い。ここはもうね、ここはもう通れないんだな、ちょっとね、これはちょっとここはもう通れないのかな。ではまあここをずっと歩いたということでですね、ここ一旦じゃここで止まりますね、止めます。